皆さんこんにちは、タクシー乗務員を目指す皆様に冬の道等々で大変不安なところがあるというお話をよく耳にします。そのような内容を今日は猪俣乗務員からいろいろと細かいお話、また現場にあったお話をさせていただければな、そしてまた聞かせていただいて皆様の参考になればなと思っておりますので、よろしくお願いをいたします。今日は猪俣乗務員を紹介いたします。はい、猪俣乗務員、今日はどうもありがとうございます。ありがとうございます。よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。タクシー乗務員になる前に、はい、大変心配をしているというところがあるんですね。はい、そういう中では雪道走行、雪道について大変不安になっているところがあります。そこを猪俣乗務員からいくつかお聞きいただいて、お話を聞かせていただきながら、不安を一つ一つ取り除いていければなというふうに思っておりますので、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。はい、まずはじめにタイヤ遅延、雪が降るとどうしてもタイヤ遅延は必要になると思うんですが、タイヤ遅延などのをつける等々、そういう不安、また苦労、そういうところを少しお話をして、聞かせていただけますでしょうか。はい、実際に冬にタイヤチェーンを装着するということは1シーズンに何回もあるわけではないんです。はい、で最初はちょっと心配だったんですけど、会社の方で新人研修でとても丁寧に教えてくださるので、はい、練習も十分しますので、実際にタイヤチェーンの装着はスムーズに無理なくやれます。そうですか。はい、去年、最近ですね、はい、この冬のところでタイヤチェーンをつけたというところはありましたか。はい、昨シーズン1回か2回ぐらいつけたんですが、それも雪がドスカッと降った時に、少しつけたぐらいで、普段はそんなにチェーンをつけるということはありません。そうですか。タイヤチェーンをつけた時は走り方というのは何かやはり注意をするところはありますか。はい、大きな違いというのはないんですが、スピードを心持ち控えめにして安全運転を心がけて走行すればいいと思います。そうですか。タイヤの取り付け、タイヤチェーンの取り付けの時に何か注意をしなければいけないなとか、ここは少し苦労したなというようなところはありましたか。そういう点も会社で十分教えてくださるんですけど、具体的には坂道ではつけないということですね。坂道ではタイヤチェーンは取り付けない。はい、平らなところで落ち着いてつけるというのがいいかと思います。そうですか。それは大変重要なところですね。はい、ありがとうございます。雪道にですね、走り方、路面が凍結しているとか、また、圧雪状態、雪がたくさん降りましてね、圧雪というところがあると思いますけれども、そういうところでの走り方に注意する点というのはありますか。最初はお客様をご指令してますので、どうしても緊張するんですけど、時期になれるので心配ないと思います。そうですか。どういうところに気をつけるかというと、よく言う急のつく動作をしてはいけないと言われています。急発進、急加速、急ブレーキ、これは大変危険になりますので、そういうことをしないように運転をすればよいかと思います。そうですか。実際に猪俣係長が雪道を走っていまして、お客様から何か言われたこととか、またこういうところを注意してよねとか、何かありましたか。橋の上を走行するときに、橋の上、そこは凍結、特に夜間凍結しますので、そういったところが一番気をつけなきゃいけないところで、お客様もそれをご存知でいらっしゃいますので、運転手さん、橋の近くは気をつけようねっていうふうにおっしゃってくれたりします。そうですか。そうすると橋の手前で減速をして、ゆっくりと橋の上を走っていくっていう、こういうような形ですね。そうですか。ありがとうございます。それから決して無理をして雪の深いところに入っていかないということですね。
除雪がまだできていないようなところ、また新設のところは無理に中まで入っていかないんだよということがやはり一つの注意点ですね。はい、ありがとうございます。雪が多くてですね、やはりその新設の中をどうしても入っていかなければいけないんだよという時もあるかもしれません。そういう時に立ち往生をしてしまうっていうことも時にはあるかと思うんですけども、そういう時はどうしますか？会社の方に無線で連絡をすると、近くにいる車を応援に向けてくれます。そうですか。でまたは会社の方から大きな車で牽引してもらってレスキューに来てくれたりということがありますので、特にそういう心配は大丈夫だと思います。そうですか。そうすると乗務員さんが実際に、いろいろなお客様の場所、自宅等々に行ってもですね、もし万が一、圧雪から新雪のところで雪がよく車の下に入りましてね、タイヤがスリップしてしまうという、そういう状況があっても会社の方に連絡を取れば必ず助けに来てくれるという、そういう仕組みになっているわけですね。そうですね。それは大変安心ですよね。はい、ありがとうございます。先ほど来から新人教育でいろいろと教えてくれるんですという話がありましたけれども、新人教育というのはいつ頃どのような形でお話はあるんですか？例年雪が降る少し前の11月ぐらいに冬季新人研修というのがあります。内容的にはどのような内容をお話をしてくれるんでしょうか？タイヤチェーンの付け方とか、雪道の走行の仕方とか、もし雪にはまってしまったときは、どういうふうに対処すればいいかとか、そういう実務に即した内容を教えていただくことです。そうですか。そうすると乗務員さんとすれば大変心強い内容ですね。そうですね。ありがとうございます。最後にですね、このビデオを見ているこれからタクシードライバーになろうと思っている方がたくさんおられると思うんです。猪俣係長の方からですね、メッセージを一言お願いいたします。雪道の走行はベテランも新人さんもやっぱり気を使うところです。ただそういったところも会社で親切丁寧に教えてくれますし、もし何かあっても助けに来てくれる体制が整ってます。それから雪が降るといろいろ苦労することがあるんですけど、その分お客様の方で運転手さんこんなに頑張ってくれるんだっていう思いが伝わるので、雪道ならではの苦労とやりがいというものがあります。そんなところもタクシー運転手の仕事としての醍醐味かなと思いますので、ぜひ私たちと一緒に仕事をしてみませんでしょうか。お待ちしています。どうもありがとうございました。今日は、猪俣係長にですね、冬道走行等々のお話を聞かせていただきました。どうか皆さん安心してですね、IM タクシーの方に、お越しいただければと思います。心よりお待ち申し上げています。